ネルです。今日はですね、またお尻のトレーニングをやります。お尻のハブですね。はい。で、まあ、その前に、チャンネル登録お願いします。で、動作の説明を行っていきます。よいしょ。で、前回ですね、お尻のトレーニング、お尻とハブのトレーニング、紹介したんですけども、それはこの辺のカードを出しておくので、この辺かな、はい、この辺に出しておきます。見てください。で、今回の動作ですね、このぐらいの位置から片足を上げます。はい、で、この状態から同じように上にギュッと上げます。そうすると、この立ってる方の足ですね、立ってる方の足の負荷がすごく強くなります。で、これで、ね、まあ、10回から20回ぐらい行っていきます。で、この時に足が上に上がりすぎたりとか下に行ったりとかせずに、もうここは水平、平行を保って、平行ですね、平行を保って操作を行います。はい、こんな感じですね。で、終わったら片付け、ここが一番大事なんです。ここが大事ですからね。よいしょ。はい、ということで、よかったらグッドボタンお願いします。次の動画でお会いしましょう。バイバイ。